こんばんは。今回はスイングの初期段階でこねて上がっているのかこねないで上がっているのかを簡単にチェックする方法をご紹介したいと思います。まずはいつも通りのアドレスを取っていただいて、ここから50センチくらいクラブを動かします。そしたらこのヘッドに合わせて足を動かしてクラブを置いて、もう一度アドレスを取ってみます。この時に最初に作ったアドレスと変わりがなければこねていないということになりますので、こうやって前に戻ってきても最初のアドレスと同じになります。でも例えばこうやって上げてしまった場合、足を動かしてクラブヘッドを置くと全然形が変わってしまっています。正面に戻ってくるとここまで変わってきてしまっているので、要はこうやって構えたのと同じことになります。反対にこうやって上げてしまった場合、足を置いて、クラブヘッドを置くとこれも全然変わっちゃっています。正面に戻ってくるとこんなになっちゃってますから、これもこうやって構えてるのと同じことになります。アウトに上がったりインに上がったり、こういうことをしても、最初とは変わっていくんですけども、もしこの方法でアドレスの形が変わらなかった場合は永遠に変わりませんから、こうやって一周して戻ってきても同じ形で終わります。このチェック方法を結構面白いんでやっていただきたいんですけど、もし練習場でやるのかちょっと恥ずかしいなという方は自宅でやっていただきたいと思います。で、言うても50センチしか動かしてないわけですから、その程度の距離でそんなに極端に形が変わるというのはやはりおかしいですから、結構変わっちゃってる方は上げ方を少し考えなければいけないのかなと思いますし、結構形変わっちゃうもんなので、結構こねちゃってる方が多いのかなと思います。多少のズレ、多少変わってるのは全然 OK なんですけど、明らかに変わってる場合は一度上げ方を見直さなければいけないので、このチェック方法でその判断をしていただきたいと思います。今日はこの辺で終わりたいと思います。それではまた。